何作ってるんですか？ヨーグルヨーグルト。ト。いちごジャムと牛乳でヨーグルト作る。いちごジャムと牛乳で。ヨーグルト作ったらうん冷蔵庫で1分ぐらい冷やしてアイスしたい。なるほど。だからそしていいよかちゃん。していいよ。イエーイ。あマナはさ、マナはアイスをさ、そのまま冷蔵庫に入れてさ、凍るのを信じてる。なるほど。じゃあ信じよう。やってみよう。